私はずっと逃げてきたあの子と正面から向き合うことを。違うんだ、向き合おうとしなかったのは僕の方なんだ。頑張ろう、これから何をするか自分で選べるんだよ、私たち。うん、そんな簡単なことは僕はずっと分からなかったんだ。安心して、何かあったらお姉ちゃんが守ってあげるから。なんで嬉しそうなんだよ。だってジークと冒険してるって感じだもん。楽しそうに雨を呼ぶ声聞こえたよ。君は。こんにちは、雨だよ。もっとみんなを喜ばせたいな。ケーロケーロリーン。嘘だろ、僕のところだけ雨が降ってる。外の世界に出てジークもどんどん成長してるんだって、私ねすごーく嬉しいもん。そりゃよかったな。やめろ、頭を撫でるな。人のことばっかり気にしすぎなんだよ、サペラは。すっごく大きな低気圧がこの島に。私何もできないじゃん、ただの役立たずだ。立つのが辛いなら手を貸せ。だから頼れよ弟。シーク、行くぞサテラ。雨は怖いものじゃないもん。サテラちゃんとジークくんにぴったりの雨を届けるよ。スプレッドウェザーコード、雨が紡ぐ絆。この世界はやっぱり悪くないと思ったんだ。